いやあ、刹那圭介だよ。メゾンドホーム殺人事件の、まあ、番外編やっていきたいと思います。この田中さんにの話しかけた時のさ、この犯人はのところに選択肢が3つほどあったでしょ。この3つのやつの選択肢をね、ちょっと全部見ていきたいと思います。番外編気になったんでね、どんなボケが出てくるのか。まず、土の子だっていうのをやっていきたいと思います。犯人は、土の子だ！え、どうしてたい？私にもわからないが、プレイヤーが決定したのだ。俺のせいに、なんか俺に命運託されてるやないか。お前、メタ発言やめろや、お前。俺にかかっとんかいな。とにかく、土の子の部屋行ってみよう。あ、土の子の部屋行くん？なんで俺のなんか、俺が命運握っとくことになるんだが。土の子は獲物を見るような目で、ホームズを見ています。狙われてるじゃないか。ああ、なんということだ。ホームズ君は土の子に飲み込まれてしまった。ああ、もしも最初からやり直すことができれば。こいつ、俺の命狙っとったな。前から俺の命狙っとったな。くそ、この土の子もの姫。なんて動物かわからんけど、鳥っぽいけん、鳥っておったらば、お前。ビッグバード。ビッグバードってなんか、なんか、エルモの友達におりそうなやつやけどな。では次の選択肢。宇宙人だ、あいつ。あ、でもこいつあれじゃ。一応手助けみたいなことをしてしまっとったんじゃ。これがなんか分かった上でなんか知らんけど。犯人は宇宙人、ルバタン星人だ。どうしてだい？きっと、田中君は宇宙人、ルバタン星人の秘密か何かを知ってしまったのだろう。そして、その発覚を恐れたルバタンは、謎の技術で田中君を死に入れたらしめたに違いない。まあちょっとあれじゃわ。なんというか、筋は通っとるような。パッと聞いて、なんかちゃんとした根拠にはなっとるわな。とにかく、ルバタンの部屋行ってみよう。けど、ルバタン星人は結構優しい人物だぜ。宇宙人だけど、だからなんで俺ルバタン星人のところを行こうとするとき、毎回こいつのとこ入るん引き寄せられるように。入っていってしまうようでないか。あいつの、あ、ここの303号室は何なん？ダイソン製か。吸引力が高いんか。え？ルバタン君、貴様の持つ謎のテクノロジーで田中君をキャテルミューティレーションしたのだろう。なんかちょっと、キャテルミューティレーションだったっけ？ちょっと間違っとる？間違ってはなかった。俺の勘違いだった。すいません。いきなり何を言うのです。私がそんなことをするわけがないじゃないですか。今気づいたけどさ、これロボットとさ宇宙人さ、こいつさ同じ声な気がするけど、まあいいよね。まその手に持っているものはなんだ。怪しいぞ、お出したまえ。あ、危ない。あー、何これ。なんということだ。ホームズ君は謎の技術によって夜空の星になってしまった。夜空の向こうにはもう明日が待っている。ああ、もしも最初からやらないことができれば。ダークテクノロジーは怖いです。よっしゃ、最後目玉になると思う。これが目玉に。ナイフ男、絶対お前だろうって。もう根拠はないけど、見た目からして怪しいパターンのやつやもんな、これ。犯人はナイフ男だ。どうしてだい？あんな危険な男が人を殺さないはずがない。完全に、もう第一印象で決めとるね。でも、田中さんの死体には外傷はないけれど。きっと、ナイフコレクターの相手のことだ。刺し傷のなくならないナイフ男があるに違いない。むちゃくちゃやな。そんなナイフがあったらな、もう殺人起き放題やぞ、お前。とにかく、ナイフ男の部屋に行ってみよう。よっしゃ、そういうナイフがあるって信じて行ってみてるわ、俺も。あれ、なんで俺ここ入ったんだ。なんでここ入ったんや。いつもこっちに吸い込まれるとこなのに。ダイソン製だからな、この部屋は。ノーナイフ、ノーライフ、ダイソン。ダイソンがノーナイフ、ノーライフみたいになっとんで。違うからね。ダイソンさんはそういうやつじゃありません。素晴らしい掃除機を作っているメーカーです。勘違いしないで。ナイフ男、貴様が101号室の田中君を殺したんだな。いきなり何を言ってんだ。俺がこんなことをするはずないだろ。これだけのナイフがあるんだ。
きっと田中君を刺し殺したナイフだってあるに違いない。さあ出せ、やれ出せ、出せ。ホームズはナイフ男をつかむと激しく揺さぶりました。すると突然、わあ、慌ててメニューを開いたらこんなところになってしまいました。こんなところで止まってしまいました。行くぞ。下にキーを押した状態で X。X だ。あー曲がった。曲がりおった。曲がりおったで、なんかこのパターン前にも見たことあるよ。このナイフ飛んできたん、前に飛んできたんお前のせいだろ結局だったから。なんということだ、ホームズ君はどこからか飛んできたナイフに襲われて今度こそ本当に死んでしまった。あーもしも最初なら最初からやり直すことができるわ。えげつないな。ナイフ飛んでくるな、どこからともなくナイフが飛んでくるんだ。これがもう狂気じゃなくて何なんだこれは。というわけで今回はこの辺で、あーやべえ、違う選択肢選んでも面白かったなこれ。気違いだった、このゲームは気違いでした。2に期待です。というわけで今回はこの辺で、今度こそ終わり、仕上げ。やっとレコード